フィコシアノビリンの構造 C5Z アンチ C10Z ン、C15Z アンチの構造フィコビリンは藻類に分布するビリン色素のサブグループでタンパク質と共有結合してシアノバクテリアや深刻藻類における光合成の主要な集光色素とし働いているまた最近シアノバクテリアの光需要体であるフィトクロムや シアノバクテリオクロムの発色弾としても、フィコシアノビリンやフィコビオロビリンが結合していることが分かってきた。フィコビリンはもう表すファイコと単純を表すバイルの合成語である。フィコビリンは、シアノバクテリアや、ハイロモ、構想、クリプトモなどの深刻藻類に広く分布する、海間テトラピロールで、タンパク質と結合して、フィコビリタンパク質を形成し、 主要な光合成色素として重要な役割を果たしている。フィコビリタンパク質は通常、フィコビリソームという重複合体を構成するが、フィコビリソームを持たない、クリプトモや海洋性、シアノバクテリアプリクロレコカス類においても、光合成の就効色素として働いている。これまでに知られている光合成の就効色素としては、4種のフィコビリンがある。 これらは互いによく似た快感テトラピロールで、すべてプロトヘムを改裂して生成するビリベルジン 9α を出発物質として合成される。それぞれの吸収スペクトルはテトラピロール分子内の強役二重結合の長さに依存する。A 間の二重結合と D 間の二重結合が共に還元されたものはフィコシアノビリンで出発のビリベルジンよりも 数十ナノメートルほど単波長の吸収ピークを示す。フィコシアノビリン以外のフィコビリン色素は、ピロール間の間の二重結合が還元されることで、強弱二重結合が短くなっており、より単波長の光を吸収することができる。これらの色素は、クロロフィル A の二つのピークの間を補う、急行特性を持つため、光の波長特性が大きく変化する。 水環境に生息する藻類に広く分布する。フィコビリン類の生合成は、ヘムオキシゲナーゼによるヘムの快感反応から始まり、まずビリベルジン 9α が作られる。これを、フェレドキシン依存フィコシアノビリンオキシドレダクターゼが還元すると、フィコシアノビリンが作られ、フェレドキシン依存フィコエリスロビリンオキシドレダクターゼが還元して、フィコエリスロビリンが作られる。一方、 フィコビオロビリンは、ビレベルジンを出発物質とはせず、フィコシアノビリンから作られる。この反応は、フィコシアノビリンをアポタンパク質に共有結合する特殊なリアーゼが、リアーゼ反応とは別に、二重結合を C4 イコール C5 から C2 イコール C3 へ異性化する反応をも触媒する。同様の反応がフィコエリスロビリンを出発物質として、 同様の異性化も起きることでフィコーロビリンを生じる。フィコビリン色素はすべてアポタンパク質に共有結合しており、これをフィコビリタンパク質という。これらは大きく、フィコシアニン、アロフィコシアニン、フィコエリスリン、フィコエリスロシアニンに分けられるが、互いに、相同でグロビンスーパーファミリーに属する。また、フィコビリソームのコアメンブレンリンカーの色素、 結合ドメインも同様の構造をとっている。これらは A 間の C3 炭素に結合するビニール元もしくはエチリデン元にアポタンパク質のシステイン残機が付加する形で共有結合している。ビニール元に結合する場合は C32 の炭素にエチリデン元に結合する場合は C31 の炭素に共有結合する。また、 フィコエリスロビリンやフィコーロビリンではさらに D 間も共有結合しているものがある。フィコビリン以外のビリン色素としては、フィトクロムに結合するフィトクロモビリンやビリベルジン、動物のビリルビンも知られている。ありがとうございます。